よろしくお願いします。ビットオブビーの皆さんです。拍手ありがとうございます。ちょっと簡単に紹介させていただきますね。ビットオブビーは BLT ジャズオーケストラビッグバンドやブリオブラスバンド吹奏楽団で出会った仲間で結成されたサクソフォンのアンサンブルグループです。で、このかやぶきコンサートのビットオブビーは去年の3月以来2度目の出演で、今回はありがとうございます。今回は初夏にふさわしい爽やかな選曲でお届け、皆さんにお届けしますということですので、とても楽しみにしております。で、ソプラノサクソフォン甲斐千鶴さん、ちょっと手挙げてください。お願いします。で、アルトサクソフォン、渡辺直さん。テナーサクソフォン、白坂香奈さん。バリトン、白坂香奈さん、4月1日にご結婚されたばっかり。バリトンサクソフォン、土屋陽子さん。本日はこの4人の皆さんでお送りしたいと思います。それではちょっと、マイクを、曲名とかね、直接お願いしますね。よろしくお願いします。
皆さんこんにちは、ビットオブビーと申します、初めての方もそうでない方もいらっしゃるかと思うんですけれども、今日はどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。と先ほどご紹介いただいたんですけれども、昨年の3月末ちょうどですね、桜が咲いている頃にもですね、私たちこちらのかやぶきコンサートに出演させていただきまして、今年も演奏させていただけることになってメンバー一同大変嬉しく思っております。これから、途中休憩を挟んで大体3時頃まで、開演させていただきます。どうぞ最後までお楽しみください。さて、最初にお送りしましたのはサウンドオブミュージックメドレーでした。同名のミュージカル映画の挿入曲のメドレーで一応挿入されていた曲は私のお気に入りサウンドオブミュージックおやすみごきげんようエーデルワイスドレミの歌のメドレーでお送りしました。どれも非常に有名な曲ばかりですのでご存知の方も多かったのではないかなと思います。この映画がですね、ミュージカル映画といえばやっぱりサウンドオブミュージックっていうぐらい、いいくらいのもう名作で、特に冒頭の曲はそうだ京都行こうでおなじみだった私のお気に入りという曲だったんですけれども、今日私たちがお送りする曲の中にですね、皆様にとっても一曲でもお気に入りの曲があるといいなと思って演奏します。それでは、早速次の曲に参りたいと思います。次の曲はトッカータとタンゴです。原曲がですね、すみません、バッハのトッカータとフーガ二段調という曲で、チャララーンチャララララーンという非常に皆様ご存知だと思うんですけども、バッハのオルガンの中でも最も人気のある曲とされてますね。なんか替え歌とかでもおなじみかなとで今回演奏させていただくのは、曲名からもお分かりになるように、大人の雰囲気あふれるタンゴにアレンジしたものになります。ぜひ、皆様聴いてみてください。
ったと単語でした。なかなか緊張感のある曲だったと思うんですけど、ちょっとホッとしてます。先ほど、そうですね、私たちビトブビーの紹介をしていただいたんですけども、私たち約2年前に結成されたサックスアンサンブルグループです。先ほども紹介いただきましたが、ビッグバンドや吹奏楽で普段は、活動をさせていただいております。先ほど楽器の名前もつけて、一人一人名前をご紹介いただいたんですけれども、今日はですね、後ほど楽器の違いについてもですね、皆さんにぜひご紹介をさせていただければなと思っています。次に演奏する曲は、グリーンスリーブスです。グリーンスリーブスも非常に有名な曲なんですけれども、伝統的なイングランドの民謡と言われ民謡ですね。約16世紀頃から歌われていたというふうに言われています。原曲ですとか詳しいことはやっぱり民謡なので不明らしいんですけれども、ヘンリー8世が好きな人に送った歌なんていうエピソードもあったりします。歌詞は、ですね、本当にラブソングで、ちょっと日本語訳をちょっと見つけたので読み上げてみたいんですけど、グリーンスリーブスは私の喜びだった、グリーンスリーブスは私の楽しみだった、グリーンスリーブスは私の魂だった、あなた以外に誰がいるだろうかという、もうグリーンスリーブスへの熱い熱い思いをですね、歌い上げた歌ということです。しっとりした非常に美しいメロディーの曲というイメージが強いかと思うんですけど、今回は間にジャズアレンジも入ってかっこよくもなってますので、そのあたり注目して聴いていただければなと思います。ではグリーンスリーブスお送りします。
がとうございます、グリーンスリーブスをお送りいたしました。3曲吹いてだいぶ暑くなってきました。今日本当に気候がいいので大変ありがたいんですけれども、そうですね、もうすっかり初夏の陽気という感じで、皆さんもぜひお聞きいただいている間こまめな水分補給を忘れないようにお願いいたします。今日のコンサートなんですけれども、お手持ちのプログラムご覧になっていただけるとお分かりになるかと思うんですけど、もうほとんどの曲が正直テレビ、映画、あと CM などでよく使われている曲でお送りしてます。これはまあ決して私たちがミーハーだからとかそういうわけではなくてですね、まあ、あと普段活動しているところがビッグバンドであったり吹奏楽であったりするので、本当ドクラシック、ドジャズみたいなのをそちらではやってるので、こちらのアンサンブルではちょっと違うタイプの曲もやりたいなというところと、あとやはりたくさんの皆さんに楽しんでいただける曲を用意したいと思ったら、たまたまこういう曲目になってしまいました。こういう今日お送りしているようなメジャーな曲って逆にこう皆さんご存知の方が多いので、演奏するのがちょっと逆に緊張してしまったりするところもあるんですけども、少しでも楽しんでいただけるように頑張りたいと思います。で、続きましての曲は、世界の車窓からをお送りします。こちらも言わずと知れた長寿番組だと思います。こちらもですね、なんと2016年4月に通算1万回を達成したということで、おめでとうございますまあ、で、まあ、小ネタなんですけども、まあ、どうも放送開始以来現在まで日本の鉄道が放送されたことは未だかつてないということで、まあ、1万回を節目にね、ちょっとぐらい変わってもいいんじゃないのという気もしなくもないですが、はい、そんなところです。ということで、では世界の車窓からを次はお送りしたいと思います。
界の誘うからお送りいたしました、ありがとうございます。さて、本当にあっという間なんですけれども、ファーストステージ、最後の曲になります。鉄道つながりというわけではないんですけれども、次の曲は銀河鉄道99をお送りしたいと思います。もともとこちらの曲、映画版の銀河鉄道99アニメですねの主題歌で、五代悟の名曲ということでご存知の方も多いかと思います。その後やはり様々なアーティストにカバーされていまして、最近でもないんですけど、もう2006年、10年前ですね、2006年に EXILE がカバーして、今ではやはりあらゆる年代の人が楽しめる作品になっているということで、今回も選曲させていただきました。それでは、ファーストステージ最後の曲になります。銀河鉄道99聴いてください。